情けないことを言うな、ランス。ああ、そうだな。わかりました。まったく、相変わらず人使い。ランスか。まさか貴様もバルディアと通じていたとはな。貴様らと一緒にするな。そうだな。条件。ああ。奥の手というものは最後まで残っ、魔物だと。貴様ら、闇の軍勢とまで。ランス様には手出しをさせません。ああ、そうだろうさ。だが、ベティが、こうして妹を狙えば話は別だろう。死ねえとどめだ貴様ランスしかレディ帝国は、もう、ランス無理に話、頼む。聞いてくれ。わかった。ありがとうよ。レディ。私の力、ご覧いただけましたか？民を救ってやってくれとレディンに思いを託し、ランスは散っていった。だがバルディアの領主が
なんと重い言葉だ。内乱に関与していたバルディアの領主が誰かもわからん。レディ様、ベティ殿、私はレディンさん、その約束は無効だ。関係ありません。あなたはそんなことはありません。野党だと。帝国が荒れ、闇の軍勢が現れ、これも動乱の影響ということか。私もお供いたしますわ。野党などに負けはしない。レディン様のご意志に従います。金だ。ベティ様。ライアス、私たちを置いていかないでください。違います。ベティで結構です。嫌なんて。ランス様の件でレディン様に。醜い野党など。邪魔をするならば。
ますよね。人々を襲っやるな。